急な時に何でもあれば急に落ちていくような状態で、また息をする時は一緒に上がってこないで丹田に息を意識を下ろしたまま息を吸って、また踏み入れる時にエレベーターで降下するように息を丹田まで落ち、何度も何度もそのようにして意識を丹田に下ろす。ではこれからうまくいってもいかなくてもいいですから、自分の耳隣の方、いわゆる必要な口切りをいぶかします。やり方は心の中、例えば私でしたら隣の耳隣は玉木美穂様です。言霊の神様、玉木美穂様に必要な言霊をいぶかせたまえと心の中で、そして同じように言うかせます。言霊の神様、代々について言霊を言うかせたのでお願いしたいと思います。その右側の方に必要な言霊を嘘一文字で言うかせましょう。もし、息を沈めて。右側の方で私から言います。星るるを
一応新本仏本という走りを体験して